皆さんこんにちは、こんばんは、ザマスナオトです。昨日話したヒイラギ千里校のパーティー構成とかを話そうと思ったんですけど、その前に自分の地図が完成したんですけど、それが茨城のひなのなのの儚き地図、特急色推奨レベル65ヒャド地図になります。で、出現モンスターがイタズラモグラ、暴れ狛犬、地獄の鎧、ベビーサラマンダ、ジェリーマン、スナノサウルス、メガザルロック、ブランマトック、サイレス、ダークキャンドル、トロールキング、メタルエンゼルになります。装備は心構成に関しては左側に乗ってる感じです。で、今回キャド地図なんですよね。で、しかもメタルエンゼルも入ってます。で、大量発生地図ではないんですよね、だけどこのメインアタッカーの大魔導士の黒煙ですね、こちらのマヒャデドスでワンパンできます。まさかのワンパンできます。ただ条件がありまして、このラーミアの鞭のいきなりスキル、まばゆき翼、戦闘開始時に敵全体に弾に衰弱レベル1を付与する、あと闇の衣の黒煙ですね、甘美なる闇、戦闘開始時に自身の暴走率に応じて敵全体の呪文耐性を下げ自身の MP を回復する、あと死絶の霊気、攻撃スキル使用時に相手を凍結レベル1から2の状態にする効果を付与っていういきなりスキルもオンにしていきます。で、闇竜の牙のいきなりスキル、闇竜の方向、戦闘開始時に MP1 を消費し稀に敵全体に戦意喪失させ、忍者海賊装備時に敵全体を戦意喪失させる、これを使ってやっていきます。で、これを使ったところマヒャデドスでワンパンで周回できました。なのでこちらのいきなりスキル全部使わなくても、例えば今回のこの黒煙の装備ですねとか、そういうのが揃ってればダメージとかも火力が上がるので、まあ自分は揃ってないんであれなんですけど、そういうのを考えると、もしかしたら全部のいきなりスキル使わなくてもいけるかもしれないですね。ただこのいきなりスキルを全部オンにした状態でやっていくとワンパンでスムーズに周回できました。で、まあ今回スナノサウルスは出てないんですけど、まあスナノサウルスは確か何回か周回でやった時乱数なのかな、ただまあ時々枠なんでそこまでね頻回に出るわけではないので、まあとてもよく見かける枠、をあとよく見かける枠、そこら辺をワンパンで倒せればまあ問題ないのかなって思います。サイレスもワンパンでいけるかな、なので一応ね特急色推奨レベル65でヒャド地図でワンパンで、あ、マヒャドです、マヒャドですでワンパンできる地図を見つけました。まあ自分の地図なんですね。まあもしそういうカルベルビュートとかそういう全員地図とかでワンパンできるような武器持ってなくて、まあただマヒャデドスで周回したいとか思ってる方は自分のこの地図を一応シェアしたいと思ってるので、まあよかったらね、フォローして受け取ってください。まあマヒャデドスでワンパンっていうのは自分は無理かなと思ってたんですけど、まさか自分の地図でそういうのが完成したんで、これはね、まあマヒャデドスしか持ってない方とかだったら、
まあいきなりスキルもちろん必要にはなるんですけど、だけど一応ねそういう武器揃ってればまあ普通にワンパンでいけました。で今回もご視聴いただきありがとうございます。自分の動画の高評価、 YouTube チャンネル登録のもお願いします。